下一位是我们的徐陈素娥，要唱一条日本歌吼，请哎。もしや光されて呼んでください終わりますあなさんよく来た海山線と言うけどなんでとから母と10年この神様だけが知っている流れる雲よ影よつら定めのつらい定めのつれひとつ谢谢多谢啊，多谢徐太太，因为无简单，你个成功你嘛95岁会晓安尼也袂晓，吼，95岁佫唱安尼吼，莫讲伊95岁，连我吼即摆要唱歌吼，感觉音拢走啊袂去，我的声较低，啊，所以95岁，当然真的是很真正会当夸口吼，多谢。